唇からまこと豪太の時代の心には今の呪いに抗うほどの恋もなく二人の命を支えれば水に落ちた影のようによろめき支えを伺いたいゆえ君たちはぜひ死なねばならぬのじゃ。本に今こそ軽はずみなこの身の機能を送ります。斧が手に委ねられた斧が命を我から後ろにして人の心のまことなぞいたずらな戯れに思うようでした。ただとても浅はかな心にゆえ一番楽しみのほかにこの世を渡る頼りもないと愚かにも思い定めておりました。本に今という今悲しみの強さの命の力を身にしみじみと覚えてまいります。お力添えてくださりませ。目の当たり死に向かいながら私は初めて命を覚えてまいりました。重ねてお願いでおされます。どうぞ神々から忌まわしい呪いを転じ替えてくださりませ。足音が聞こえてきたぞ。
ことと思うた偽りの血を今こそ流して